こんにちは、クリスです。さあ、2020年の動画アドベントカレンダーも残すところ今日明日の2日間となりました。今日はですね、この、動画企画を始めようと思った時にやろうかな、どうしようかなと思って、やってみるかと思った企画を持ってまいりました。今日はですね、動画不要企画ということでして、2006年の11月に上げた動画があってですね、これ何かというと、B'zのですね、オールアウトアタックという曲、自分で撮影して合成して、B'zの稲葉さんと、ギターの松本さんはですね、それぞれエアボーカル、エアギターでやった動画を作ってアップしておりましたけど、なんでそんなことしようと思ったのかを振り返ると、おそらく大の字の大地さんがエアギターで日本一かな、世界一かな、エアギターの大会で優勝しましたというニュースを見て、エアギター面白いじゃんと。当時、パソコンを使って編集することもちょっとやってみたかったので、自分でこうカメラを固定しておいて、稲葉さんパートと松本さんパートを撮って、くっつけたと。で、今みたいにこのグリーンバックを使って合成の技術もないので、画面の半分からこっち側は出ないような感じで映ってですね、後でこう映像を半分に来てくっつけて、まるでこう一画面の中に収まってるようにやった動画があるんですね。で、当時そのオリジナルの音源を使ってしまってたので、あまりよろしくなかったなということで、割とすぐに非公開にしたんですけども、ということで、今回動画企画やるので、ちょっとこの場で前半、触りの部分だけですね、ちょっと皆さんにお見せして、供養としたいなと思います。で、音源はですね、さすがに使えないので音はカットして、で、ボーカル部分だけ今回ですね、14年ぶりに自分でアフレコをして、なので、何でしょう、ロックな曲ですけど、ちょっとアカペラっぽい感じで、私がアテレコさせていただいて、で、それを見てちょっとコメントを言うみたいな感じの動画にしたいと思います。はい。どうなるかわかりませんけども、アドベントカレンダーのね、最後の方の企画ということで、こういった変なこともやってみようかなと思いました。ということで、見ていきましょう。どうぞ。タイトルはね、結構こうちゃんとテロップつけてたんですね、当時はね。はい。だってこれ多分当時の住んでた家のね、一角ですね。ちなみに多分休日の昼間に撮ってるんで、この手前側で奥さんと当時ちっちゃかった長男が昼寝をしてますね。はい。で、始まりましたね。これはエア、そんなに上手くないエアギターですよね。あと髪の毛も短くて若い。そしてこれが合成して出てきた私ですね。はい。若干こう、奥さんと子供が起きてこないといいなと思いながらやってるという感じかなと思います。はい。一応こうね、前後でこう、ちょっとしたコーラスもね、後ろの僕が入れてますけども、はい、前後でこう、使い分けをしてるのかな。よく見ると画面のね、右側がちょっと暗くて、合成感出てるなと。これも今やればね、ちょっともうちょっとうまくできるんでしょうけど、こんな感じですね。はい。いや、しかし本当これなんでやろうと思ったのかなっていうのは本当不思議ですよね。で、ちょっと天井がね、入ったりして、後ろのギターの方の自分の、なんかのコーラスの感じがね、松本さんこんなコーラス入れませんけどね。はい、なんかやってしまってますね。激しくなった。激しくなりましたね。なんでしょうね。不思議な気持ちになる動画ですよね。これは自分でも何を見てるんだろうなという感じですけども。はい、イエーイっていうね、こう、掛け声があって、多分こう、二人でやるから、こう、コーラスが入った方がいいっていう感じなんでしょうね。はい、ということでですね、いかがでしたでしょうか。はい、14年前のね、動画ということで、質だったり、演者のね、そんなに変わってないですね、今とはね、はい、やってることが。人間は三つ子の魂100までと申しますように、いつまでだってもあんま変わんないってことですね。はい。では、明日はですね、アドベントカレンダーの企画の最終日ということで、また明日お会いしましょう。さよなら。